おはようございます。今日はですね、あるところに今向かっています。見てください、この荷物、すごい荷物持ってですね、ちょっと向かっているんですけど、とあるスタジオに行ってきたいと思います。まあタイトルとかサムネにもある通りなんですが、所長41歳中年にしてモデルデビューしていきたいと思います。できるかな。ちなみに今回ねお話しいただいたのはフジークフレームさんというブランドです。このブランドは筋トレをしている人に向けた洋服のブランドとなってます。実は以前このブランドのシャツをテーマに動画を作ったことがあるんですね。その動画をですねこのブランドの社長さんが見てくれて、それで連絡をいただいたんですね。で実際連絡をいただいたのは結構前です。もう数ヶ月前ですかね。その時から何かできないですかねっていう話をしてたんですけど、まあ、ようやく今日一緒に撮影をさせてもらうと。これからそのブランドで発売する新しい服のモデルになってほしいというご依頼がありました。すごく光栄なことですよね。ということで今向かってます。おはようございます。よろしくお願いします。お願いします。あ、おはようございます。すみません、あの楽しみに来てました。直接お会いしたら、ね、すいません。よろしくお願いします。お願いします。あ、本当ですか。いや、ただまあ基本あれですよね。上がメインだから、まあ、ボトムだなと思って。そうですね。はい、今ね打ち合わせを軽く終えてですね、これからテープ作業です。スタジオは靴の裏が良くないんでテープを貼って撮影するみたいなんですね。初めて知った。結構自由で大丈夫。いつもインスタとかで言われてる感じで、どれぐらいのスピードで動いても問題ないですか。あとシャットダウンがなると思うんで、うん、結構僕のなんか使う時ってほぼ動画で撮ってそこ切り取っちゃってる。ああ、なるほど。そんな感じでしたら、こんな止まるよりも動いてる。あ、動いていただいて全然問題ない。良きタイミングで僕がシャッター切るので、じゃあ始めていきます。はい、お願いします。お願いします。お願いします。出ていきます。ちょっと笑顔じゃあ多めでいただいてもいいですか。いいですね。いいっすね。ちょっと真剣めな表情いただいてもらいましょう。はい、ちょっと見てください。で一回今どんな感じかやってたら見てもらいいですか。そうです、そうです。ちょうどちょっと僕ぐらいが結構大胸筋から落ちていく感じで、はい、気にしちゃうんですけど、ちょっと手胸ですね、もうちょっとだけ。あ、いいですね。あ、出てます、出てます。アマゾンで褒められると笑顔しか出なくなる。それはいい。めっちゃ欲しくなってます。あ、大丈夫そうです。すごいこう、ハイラインがきれいに出てる感じ、ちょっとクールめで、お願いします。少しこう、遠くを見るような目線もいただいたりとか、すごいこう、やっぱ、目線を流されてる、一番エロいですね。エロいきました。あー、いいですね。ちょっとこれね、眼鏡かけてみて。あー、お願いします、お願いします。いや、ピークあるんだよなぁ、全然違いますね、メガネかけると変わりますよね。はい、知性出ますからね。知性が出ました。ちょっとバカもわかんない。はい、
はい、ちょっと一回見てみましょう。はい、どっちかというと、はい、歩く感じ好きなんですね。なるほど。なんか、はい、基本的にロープが動いてるときがかっこいいから、ね、あ、それはもうそうだね。お願いします。次は白いロンTの撮影です。じゃあ次行きます。あ、はい、これで行きます。お願いします。こういう重心の色ちょっとここの辺を跳ねていただいても動きが出るので、こういうクラブすごい白の質感も出てて、そうですね、はい、白もまた綺麗ですね。はい、お願いします。4つ目はい、大丈夫です。はい、ちょっと白の目確認しないで鼻毛出てないですか今一応昨日グイグイやってきたの笑顔でいいですか。しっとこうかっちりこうしっかり背筋伸ばしていただいてもいいですか。あー、いいですね。ありがとうございます。行きましょう。そんなに変わったかと思って、まあそういう時間あるんで。はい、行きましょう。という感じで撮影させていただきました。ご依頼いただいたフィジークフレームの社長さんです。ありがとうございました。はい、フィジークフレーム加藤です。いつもお世話になっております。大変いい撮影ができました。またぜひうちのサイトも見てみてください。あとありがとうございました。ありがとうございます。カメラマンの伊藤です、はい、ありがとうございます。すごい褒めてくれるから調子乗っちゃいました今日どうもありがとうございました。ありがとうございました。すいません、お邪魔しました。ありがとうございます。失礼します。失礼します。はい、という感じでですね、今回は社長が初めてモデルとしてデビューした日を撮影していました。いかがだったでしょうか。良かった点は YouTube でファッション動画をこう配信しているおかげっていうかもあって、結構慣れてるって言っていただいて、実際ねモデルなんてやったことないんですけど、自分で一人で撮影してたんで、こういう風にやったらいいのかなとか、そういうのを考えながらやってたのが、実際に使えたっていうか、それはね良かったかなと思います。で、やっぱねまだまだだなと思ったのは、やっぱちょっとポーズのなんていうんですかね、バリエーションが少ない、やっぱ似たような感じになってしまうっていうのは正直あったかなと思います。まだ慣れが足りないですね。ただ今回思ったのは、このいろいろポーズをするっていうか、カメラの前でポーズをする、これはいい勉強になるかなと思いました。実際僕もまたステージの上に立とうと思っているので、フィットネスのポージングでもすごくいい意味で、勉強になれるのかなと。見せ方のっていうんですかね、体の見せ方、洋服を着てる時と洋服を着てない時の見せ方の違いなんですけど、なんかそういうのが勉強になったかなと思います。とてもいい思い出になりました。こうやって中年になって新しいことができるって嬉しいですね。研究の皆さん、ここまでどうもご視聴ありがとうございました。この動画はここで終わりにしようかなと思います。それでは皆さん、また次回の動画でお会いしましょう。研究員の皆さんに、ダシャ。車が通るから聞こえにくい